はい、今お仕事から帰ってきました。それでは汗だくなので早速風呂に入って体を清めます。ペットと触れ合う前にまずお外でついた汚れを洗いたいと思います。私はお風呂を上がりました。スキンケアをしたいと思います。え、私のスキンケアなんて全然興味ねえって。実は私が使ってるスキンケアはこれだけです。ワセリンです。これ発色ワセリンって言うんですけど、もちろん香料はないし中に変な成分が入っていないんです。自分自身も保湿はしたいけれども、ペットと触れ合う時体に悪い成分はなるべく取り入れたくないという方はぜひワセリンで保湿をするというのを試してみてください。でちなみにこちらの台はハムスターっぽくありませんか？え、また飼い主の夕飯かよ、興味ねえわって思わないでください。実はこれは私とマロちゃんのための夕飯です。鶏胸肉をただ単にお湯で茹でているだけです。とろ火でおよそ20分ぐらいです。私はこれに味付けをして食べますが、マロちゃんにはこのまま揚げる、もしくはオリーブオイルを少し塗って揚げます。なんで鶏胸肉を毎晩ハムスターに与えるのかを紹介します。ニチレイフーズと東京大学などが行った調査によるとマウスになるんですけれども、餌の中に 30% ほどタンパク質を混ぜてあげると一番健康状態が良くなったという報告があるんですよ。では我々がハムスターに与えている餌ってタンパク質の割合どれくらいだと思いますか？概算ですがおよそ 16% ぐらいしかないと考えられます。だとしたらそれの倍ぐらいはタンパク質が必要なんですね。茹でた鶏の胸肉にこうやってオリーブオイルを塗ってあげるとハムスターは喜んで食べてくれるようになります。この耳の部分にでも置いてあげましょう。それでは次はハムスターに与えるブロッコリーの分け方を紹介します。一つまみほど、これぐらいのブロッコリーを与えてあげましょう。鶏むね肉の上に添えてあげましょうか。では私の夕飯ができました。これを食べます。はい、夜も更けてまいりました。ではマロちゃんを部屋散歩させる準備をしたいと思います。お部屋を真っ暗にしてこのような間接照明をつけて、あわよくばマロちゃんが楽しめるおもちゃを用意してあげるといいですね。このかぼちゃの破片をナタンの玉の中に差し込んであげて、おもちゃが完成しました。それではマロちゃん出てきてますが、前の日のご飯のチェックをします。なんと空っぽになっていますね。マロちゃん偉いね。全部食べたのかはさておき全部貯蔵庫に入れてくれたんだね。陶器の豆皿に餌をこうやって入れてあげると小気味の良い音が鳴ります。ハムスターにとっても関連付けが行われます。要はこのカラカランという音がハムスターにとっての報酬になるわけですね。はい、好きなだけ食べてね。ブロッコリーや鶏の胸肉はすでに食べたようですね。ではマロちゃんが掃除機のように餌を吸い取ったので、これを貯蔵庫に運ぶと思います。しばし観察してあげましょう。今日は私がナレーションを吹き込んじゃってるからなんか様子が変だってことでなかなか部屋に帰ってくれないですね。ちょっと耳も大きくなってて、ちょっと警戒させてしまっています。ちょっといつもと様子違うね、マロちゃん。じゃあすいません、ちょっと普段と様子が違っちゃったので、この流れで部屋散歩を始めてしまいたいと思います。まあいいか、今日はね。はい、散歩しようか。OK、グーグル。エジソンは 3%。 報酬でもあげるか。マリちゃん報酬をあげるよ。ちょっと待って、自分で帰りたい時に帰らせるという習慣をつけさせると部屋散歩させるのが楽になります。あとはマロちゃんが深夜に一人で遊んでお世話は終了となります。これはキリちゃんのお世話の映像です。この子にもブロッコリーなどをあげてスキンシップをとっています。最近は敷布団を買って地面でくつろぐことが増えました。シュレタンのように食べますね、キビちゃん。それでは今回の動画はこちらで以上です。ちなみにお水を変えるシーンは取り忘れてしまいました。たまには電子ばかりを使ってマロちゃんの体重も測ったりしていますので、今回の動画が全てのルーティンというわけではありません。あくまで参考の一つになれば嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。ここからはおまけです。最近とってもラッキーなことがあったので紹介します。
うさぎのイラストレーターのベリーベリーさんという方の原画の抽選販売に当選しました。あーすごい気に入ってますね。なんでキビちゃんこんなに気に入ってるかというとね、この絵がキビちゃんにそっくりだからなんですよ、ね、この原画がね欲しい欲しいってキビちゃんが言ってて、私そっくりじゃんって。これが、こちらになります。プルルルプルン、どうですかキビちゃん、そっくりじゃありません。君がね寝てる時にねこれ蝶に言ってるよね。そっくりさんたちのご対面、あ嬉しいの、うん、気に入ってる証拠ですね。これ私のってやってます。キビちゃんも早速気に入ってるみたいですね。今回は貴重な油絵の作品です。ベリーベリーさんのイラストはいろんなウサギさんがまるで人間の生活をしているようなほっこりする世界観で癒されます。ベリーベリーさんの SNS を概要欄に貼っていきますので、ぜひ見てください。